カステラ。おはようございます。おはようございます。黒井です。そんなことはいいんですよ、ね、あの黒井ちゃんがね、あの笹食ってる間にね、世の中は動いてるんですよ。パンダか俺は。違うの？パンダじゃねえ。今日はどんなのを紹介してくれるの？今日紹介するのは、はいはい、まあ、あのなんか今世間じゃね、あの評判のライトロード、はいはい、ライトロードいつでもワンチャンあるじゃないですか。まあ運命の代表国、遊戯王界の倍賞縛るって言われてる。なぜゼルダ？トワイライトプリンセスね、世界で一番プレイされた。俺してないんだよね。してないのかよ。ゼルダ超好きだけど、トワイライト Wii だったんですよ。あ、僕は次世代機種とプレイセス Wii だったんで、やったことないんですけど、そのトワイライトプリンセスってことなんですけど、はい、トワイライトロードにトワイライト、トワイライトロードっていう、なんかもう、あの、取ってつけたような名前のやつが。まあ、加わるね。加わる。たせがれ時っていうね。はいはい。なるほど。試しに適当に組んでみたんですよ。はいはい。回してみたら、気持ち悪かったです。気持ち悪い。多分、まあ、今もとりあえずやってみて、思いついたコンボをこうやったら、あれ何これってなっただけなんで、はいはい。ちょっとそれを紹介していきたい。なるほど。対戦っていうか、うん、こんな動きするんだぞ、みたいな感じで見てもらえればいいです。多分ね、使い方いっぱいあるんですけど、はい、こんな動きをするんじゃないんだ、感じです。どうぞ。なるほど。じゃあやっていきましょう。はい。じゃんけんぽん。まあ、勝ったし、あ、勝ったし先行かな。オッケーです。はい。どうぞ。じゃあ、インスタントフュージョンを発動します。いいよ、これ。1000ライフ払って、融合モンスターを、ね。レベル5以下の融合モンスターを融合召喚します。フレームゴーストを融合召喚します。555ゴーストね。それまた別物になっちゃうな。じゃあ、手札の、サンデオキンジーを召喚して効果発動したいです。キンジーの効果でフィールドのフレームゴーストと融合します。プレデタープランツ、ドラゴスタピリアを融合召喚します。じゃあこれでダンエンドです。バックライ。まあでもこいつでモンスター効果止めれるし、なんとかなるでしょう。バックライ。じゃあどうろ。残りのデッキ枚数を教えてください。残りが40枚の手札5枚なんです。残り35枚です。へえ。なんかすごい腹立つ言い方。僕今手札が6枚で。はいはい。6枚でデッキが60枚です。なんで今デッキの枚数が54。54。54-35 は19ですね。すごい。何計算俺早いっしょみたいな顔してるんですか。いやいや、してない、してない、してリハで散々同じ動きしたからしよう。じゃあまあもう笑えないようにしてやるよ。隣の島かり打ちます。ですよね。草買っちゃうよ。はい、はい。デッキの枚数が相手より、多い場合に発動できますよ、はい、多いよね。その相手との差分だけ、デッキをから墓地にカードを送ります。はい。19枚19枚です。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19。僕ね、まあ19枚となるとね。でもって光の援軍を発動します。はいはい、OK。 デッキの上からカードを3枚墓地に送って、デッキから、ライトロードと名前の付いたカードを手札に加えることができます。 OK です。1,2,3。強い。ジャッジメントでした。ジャッジメントですの。デッキからライトロードを手札に加えます。はいはい。で、加えるのが、トワイライトロードルミアス。お、新しいやつ。で、これがいると、こいつ一旦に一回、カウンターを乗っけて、そいつの効果を無効にする効果があるじゃないですか。はいはい。これを無効にしてからね、ライトロードで基本的にモンスターの効果で展開していくので、これをどかさなきゃいけないんですよ。まあ、はいはい。まあ、今はね、なんかしたやつにね、なんかあったぞ。それはダメだ、それはダメだ。ただこれね、安心してください。はいはい。打てないです。あ、打てないの？これが墓地に行ったターンには発動することはできません。なら全然ないです。だから安心してください。1、2、あ、死のカウントダウン。4、4、5、6、ルミアスにしとこ。そうそう。はい、7枚。じゃあ7枚除外して、墓地に白雪っていたんですよ。ちょうどいた。特殊召喚します。OK です。白雪は特殊、墓地にいるときに、墓地か手札かフィールドのカードを7枚除外するとこのカードを特殊召喚できます。はいはい。特殊召喚に成功すると相手のモンスター一体じゃなくて、それに月の書の効果を与えて、使うことができます。使うよ、当たり前だけど。まあ使わない理由はない。じゃあチェーンして、カウンターのする効果を使います。カウンターが乗ったので効果が無効になり、効果が無効になってるから使えないです。はい。じゃあ、ライトロードシャーマンルミアスを通常召喚します。はい、OK です。ごめん、とう忘れてた。トワイライトロードシャーマンルミナス。もう今のくせ長い。長い。はい、ルミナス黒を召喚します。ブラックルミナスの効果を発動します。はいはい。ブラック羽川みたいなね。
何でもは知らないよ。知ってることだけ。めっちゃなんか煽ってくるんだけど。今回はそうします。手札か墓地の、ライトロードモンスター1体を除外して、はいはい、除外して、除外されてるライトロードモンスター1体を対象に、はいはい、ルミナスにしとこうかな。そのモンスターを特殊召喚します。OK です。ルミナス白を特殊召喚します。OK です。ブラックはホワイトね。じゃあ、ルミナス白の効果を発動します。はい、OK。ハンド1枚切って墓地のライトロードモンスター1体を特殊召喚します。特殊召喚するのがルミナス黒を特殊召喚したいです、はいはい、で、ここでルミナス黒の効果が発動します。ほう、はいはい、でルミナス黒は、他のライトロードモンスターの効果が発動した時にほう、デッキトップから3枚を墓地に送りますよ。一旦2回 OK です。はい、まずこいつの効果から、数字が大きい順にこのゲーム解決していくので、まず、ルミナス黒の効果で、デッキトップ、あ、いっちゃった。3枚落ちます。はいはい。でその後ルミナスの効果が、解決して黒が蘇ってきます。はいはい。今、別チェーンで今ここにトリッククラウンと、トワイライトツインドラグーンが、はいはい、墓地に送られたので効果が発動します。はい、チェーンにツインドラグーンにします。OK です。ツインドラグーンはライトロードモンスターの効果で墓地に送られた時に、はいはい、墓地から、戒めの竜がいる場合、それを回収します。なんか名前違った気がするけど、ちょっと読み仮名わかんないです、うん、その後自分のデッキの上からカードを4枚除外します。除外、除外、1、2、3、4、除外します。除外しました。じゃあトリッククラウンの効果が解決して、このカードを特殊召喚して1000ダメージ受けます。 OK です。あー、場が埋まってなければな。サウザンドなんとかさん、サウザンドなんとかさんがいるんですけど、はいはい、場が埋まってる、出れないね。出れないんですね。ちょっとオチが良くないですね。さて埋まってしまったんですが、はいはい、まあ、ここで魔法の呪文があるじゃないですか今。あ、ようやく。じゃあ僕こことここかな、こことこことここかな。ようやくこのフィールドにした意味がを、墓地に送って、はいはい、レコード投下を出します。はいはい。リンク召喚、リンク召喚どんなエフェクトか分かんないんだよね。まあまあ、まだアニメやってないからね。5月だからね、まだだいぶ先だよ。じゃあここにいるルミナス効果使ってないんですよね。そっちのルミナス黒はそうだね、使ってないね。じゃあ効果はそうします。今墓地に送ったルミナスを除外してルミナスを特殊召喚します。1ターンに1度とかそういうのはついてる、1ターンに1度がついてるんですけど、はいはい、名前が指定されてないんです。指定しとけや。名前が指定されてないモンスターは裏シビになったりとか墓地行って戻ってきたりすると別のモンスター扱いになるので、はいはい、僕ルミナス君まだ効果使ってませんって言えるので使います。で除外したカードはそのままいけるのかっていうあれなんですけど、はい、これがちょっとまだ最低次第、うん、下手すると墓地に除外ゾーンに何もない状態でも、除外したそのまま出すっていうことが最低によっては可能です、はいはい、一番強い最低ね。そうだね。ただ同じような効果のルミナスが、墓地に他に蘇生可能なモンスターがいないと効果が発動できませんよって最低が出る。ただし手札から切ったライトロードモンスターを蘇生することは可能ですかっていう問いに対しては OK ですって言われてるから、はい、多分除外したモンスターもいける。ただ除外ゾーンに、他に特殊召喚可能なモンスターがいる蘇生があるけど、はい、いるよね。いるね。なんでじゃあ除外してそのまま特殊召喚します。はいはい。自作自演。このルミナス白に関しては一旦に一度のこう一旦に一度とかはついてない。ついてます。おついて、ただ名前が指定されてません。だからじゃあ手札切るわ。だから書いとけ。手札切って墓地は、はいはい、こっちのルミナスの効果で墓地に3枚、効果で墓地に3枚、1枚、2枚、3枚、じゃあチェーン2解決、チェーン1でルミナスの効果で墓地から蘇生しますよ。黒い方のルミナスを特殊召喚しておきます。 OK です。なんだこれ、なんだこれ、なんだこれ、気持ち悪い。じゃあ黒い方のルミナスの効果をします。はいはい。墓地にいるトワイライトロードジェインさん黒、はいはい、黒いジェインの絵を除外してそのまま特殊召喚します。オッケーです。力で一応こいつ突破できるんですけど、もう見ててこのムーブが気持ち悪い。気持ち悪いでしょ。はい、じゃあそろそろワンディルしていこうと思います。え、嘘嘘。これ以上エクシーズモンスターが展開できないと思うけど、ここに今、マーカーがあって、はいはい、こことここにはエクシーズモンスター出せますよっていうアイコンがね、はいはい、あるじゃないですか。なので、じゃあここのルミナスとここのルミナスでオーバーレイネットワークを構築。ランク3、黒海流リバイエルをエクシーズ召喚します。 OK です。ランク3、2台で作れるよ。黒海流リバイエルはエクシーズ砲台1枚吐きると除外されているレベル4以下のモンスター1体特殊召喚することができます。うん。この効果で、ライトロードアーチャーフェリスを、特
特殊召喚します。ジェインさんの効果発動します。じゃあここで、エイリンでいいや、はいはい、助けでエイリン除外して、相手のモンスターと選択して、ほうそいつの攻撃力はその除外した、ライトロードモンスターのレベル ×300 ポイントダウンします。1200ダウン、1500、1500弱っ弱っ。ヘルスはモンスターの効果でしか、特殊召喚できないんだけど、モンスターの効果だよね。はいはい、こいつ柔軟なんですよ。シンクロしちゃう。じゃあ、レベル4ジェインにレベル4ヘルスをチューニング。シンクロ召喚ランレベル8スターライト、じゃあ先行でスターラストをシンクロ召喚オッケー。ここアイコン繋がってっから、そうまだいけるのか。9種類、9種類ライトロードがいるんで、手札から今しめの墓地に、ライトロードモンスターが4種類以上存在すると特殊召喚できます。軽いコスト軽い。まあ、今回、相手ターンでも使えるんですよ、ただしこいつ。はいはい。で、1000ライフ払うと、お互いの墓地と除外されてるゾーンのカードを全部デッキに戻します。ほう。まあ、ここにね、バカスカ除外されてるカードあるじゃん、戻るんで、もう一回使えます。もう一回同じムーブすんの？できます。気持ち悪い。散々白雪で除外したカード全部戻せます。なんで白雪超強いなと思って。めちゃくちゃ強い。除外するからリバイエールガンガン使っていけるんでね。リバイエール強いっす。で、今攻撃力を合算してみようか。はい、3000足す1000足す2500足す1000足す1800足す3300は12600。無理。で、攻撃力がいくつでしたっけ。今下がってるんで1500ですね。1500ですか。11100、貫通するらしいです。ほほほん、無理です。無理です。あ、セラセニアンとないやつだ。あったとしても、いや、一方的すぎてもう何にも。いや、マジで、これ紹介するときにどういう動きしようかな、どういう紹介方法しようかな、つって悩んだけど、はいはい、あ、この適当にやってればいいやつ。まあ、リソースが多すぎて、ってか、はいはい、ルートがいっぱいありすぎて、そうだね。どれ選んでいいか分かんない。だから、なんだろう、一番分かりやすい動きかな、これが、っていうので、今、パパパって見せたんだけど、まあ。2枚のルミナスでずっとぐるぐる。ぐるぐるしてる。だから、相性がいいカードはこれかなっていうので、まあ、はいはい、その相性がいいカードに関しては、デッキ解説編の方で。なるほど、語っていきますよってところでした。で、これが入ってるコードオブザデュエリストが4月の15日発売予定。発売予定。今からじゃあライトロードのパーツ集めないよね。そうだね。正直これは狂いでしょ。これは結構ってか楽しいよね。まあ、てて楽しいね。運ゲーの運ゲーだからね。お互いにライトロードしかあのね。そうだね、使ってもらえればと思います。じゃあ終わりだ。どうぞ。クロイでした。じゃあ明日はまた。お疲れ様です。お疲れ様です。よろしければチャンネル登録や評価をお願いします。お願いします。 Twitter やブログで最新情報をお知らせしていますので、そちらもよろしくお願いいたします。よろしく。